A トーク4。プランクインがお送りするポッドキャスト A トーク4、映画文筆家の児玉瑞希です。プランクインの阿部です。本番組は映画、ドラマ、小説、漫画などカルチャー全般からライフスタイルまでテーマに合わせたゲストをお呼びし、きっと誰かのためになるトークを展開する番組です。今回は2024年上半期を振り返り、心に残った作品をトークしていきます。ゲストは映画配給やイベント上映を行うグッチーズフリースクール主催の古谷聡さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう児玉さん激推しのゲストです、はい、今回は。あら。あ、はい、はい。光栄です。そうですね。呼びたいですとリクエストがありまして、もう、はい、仲良しだそうで。そうですね。一番もしかしたら、一緒にお仕事してるかもしれないそうですかくらい共演が多くて、一番最初がムルナウの都会の女という作品の DVD の解説リーフレットの原稿依頼をしていただいた時が一応最初ですね。2020年、4年前ですね。もうすごくありがたくって、あのムルナウっていうもうね、大作家、映画史の大作家の作品の依頼が来たっていうところで本当に嬉しくて、でしかも都会の女という作品が本当に素晴らしくて、もう本当にすごく私も大事な作、あの仕事として記憶に残ってます。ありがたいです。あの、ま、ムルナウとかってね、あの古典のもう大巨匠なんで、はい、あの、ま、大先生に書いてもらうっていう手もあったと思うんですけど、ま、あの児玉さんがね、全然大先生じゃないって言いたいわけじゃないんですけどあのやっぱ新しい視点というか見方とか、はい、まあ、新しい書き手の人に、うん、ぜひこのミルナウの新しい魅力っていうか形で、うん、あの書いていただけたらなと思って、あの考えた結果、やっぱりここは児玉さんだろうということでお声掛けさせていただいて、はい、ぴったりですよね、企画的に。まあ、古谷さん結構そういうところありますよね。え、そういうところあの新しい書き手を発掘しようというか、新しい語り手にお仕事を振るという姿勢がすごく感じられて、うん、あ、はい、そう言っていただけると嬉しいですね。本当どこから見つけてくるんだろうってくらい編集者としてもいつも勉強になっていて、いやいやいや、でもね、僕毎回毎回、うん、あの、まあ、あの繰り返し同じ人に頼んでしまうっていうことも結構あって、うんうん、はい、で、まあ、だから児玉さんともすごいむちゃくちゃ何回もお願いしちゃってまあ、またまたあの児玉さんで大丈夫かな、児玉さんオーケーしてもらえるかなとかって思ったりするんですけど、はい、でもあの、まあ、意識としてはでも確かにこう新しい、うん、今フレッシュな方というか、うん、今またこの今の視点、今の価値観でなんか新しく映画を語れる人、書いてくれる人っていうのも、うんうん、まあ、あの一緒にお仕事できたら嬉しいかなっていうのは常々、はい、思ってます。今年の春にあのグッチーズフリースクールさん監修で発売されたウィメンズムービーブレックファスト、女性たちと映画を巡るガイドブックという作品でも、うんうん、あの本当にフレッシュな書き手の方が揃っていて、実はあの来週というかこの後インサイトヘッドの回があるんですけど、はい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 、山本京介さんに、はい、うんうん、先日もお越しいただいて収録したんですけど、あ、そうなんですね、山本さんも、はい、書かれていて、本当に新しい人たちを発掘しているなというふうに、うん、はい、そうです、日々見てます。ありがとうございます、はい、まあ、新しい人とは、まあ、もちろんあのでも結構、まあ、グッチーズっていうその、はい、あのこの後話になるかもしれないですけど、なんかその配給みたいなことをやってるんですが、はい、それもなんか友達の延長でこう広げていくみたいな、はい、広げてあの手伝ってもらってやっていくみたいなこととかもあって、はい、なんかそういう書き手の方たちもこう自分の信頼してる知り合いとこう話して、どういう人たちが面白いかなとか、はい、あの仲間たちと、はい、あの近くでこういう研究してる人がいて面白い人がいるよとかっていう、はい、ような、なんかその友達同士というか知り合い同士の輪を広げてって結構つながるってことが多くて、はい、そのウィメンズムービーブレックファストの執筆者も、うん、の方々もなんかまあそういうような形で、はい、あのつながっていった人たちにお願いしたっていうのは結構ありますね。へー、グッチーズフリースクールさんって今何人ぐらいの団体なんですか？はい、あ、それがあの主催っていうふうにあのご紹介したので、そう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 、一応しかも前共闘、そうなんですよ、僕一応共同っていうことでやらせてもらってたんですけど、なので、はい、生徒たちが たくさんいるのかなっていうふうに皆さん思うんじゃないかなと。生徒たちは一応あのお客さんっていう体で、はい、あの当初やってました、ね、いやいや、もうその設定もう完全なくなってるんですけど、
あ、もうじゃあ今教頭ではないんですね。でもまあまあ一応なんかふざけてる時には教頭とか言ってたりするんですけど、はい、これね、今、正式メンバーが何人かって言われると、はい、基本的に僕一人でやってて、はい、ただ、なんて言うんですかね、この、案件ごとっていうか、映画を案件っていうのちょっと嫌なんですけど、まあ、ある配給作品をやりますとか、はいはい、ブルーレイとかソフトを作りますとか、なんかイベント上映をやりますとか、うんうん、なんかまあそれぞれなんか、これを紹介したい、これをやりたいって言った時に、その時に時間があって、その映画とかに興味があって、手伝ってくれる人をグッチーズとして一緒にやっているっていう形なんですよね。はい、じゃあ私がグッチーズになる可能性もあります。あ、もう全然あります。てかもう実はグッチーズ気づいた、気づかなかった。そうそうそう、だからバンドメンバーが、はい、とかツアーごとになんかバンドメンバーが変わったりするじゃないですか、はい、はいはいはい、そうだからツアーバンド方式ってグッチーズ実は呼んでるんですけど、はい、呼んでるって言っても僕しか呼んでないんですけど、はい、一人でね、だからこのツアーに行くぞ、はい、例えば、だから、その、サポートザガールズというツアーに行くぞって言った時には、はい、じゃあ、このメンバーでやろう。はい。とか、今回のピクニック&ハンキングロックとか、はい、美しい仕事っていう映画を今、配給してたりするんですけど、はい。その時は、じゃあ、このメンバーでやろうっていうような形で、はい、メンバーが変わったりしてますね。はい、なので、正式メンバーは一人なんですけど、その都度、二人になったり、三人になったりっていうような形でやってます。そういうことだったんですね。うん、映画を案件っていうのが嫌だっていうからツアーって言い換えてましたね。素敵。素敵な表現に関してはですね。旅ですもんね。いや、ありがとうございます。確かに、確かに、はい。私はすごく古谷さんの、お仕事を気になっていて、いつも本当に日本ではまだね、なかなか発掘されていないような素晴らしい良作を海外から持ってきて、うん、本当に紹介しているという、本当に日本でも貴重なお仕事をされている方というふうに認識してるんですけど、ありがとうございます。古谷さんが来たら絶対にお話ししたいと思ってたことが実はあって、はあ、なかなかね、日本に海外から来るクイア映画って割とこう似たような印象の、うんうんうん、物語が多かったりとか、まあ、どうしても、まあ、その物語的に分かりやすい作品だったりとか、どうしてもその不幸な結末になってしまったりとか、まあ、いろいろ商業的な面が重視される世界なので、はいはいはい、致し方ないなと思いつつも、私結構こう趣味というか、まあ、仕事ではあるんですけど、まあ、日本で公開されてないようなクイアの作品、世界のクイアの作品もいろいろ見ている中で、うんうんうん、もっとこういろんなクイア映画があるから、日本で上映されているこうクイアの作品だけじゃない、もっといろんないい作品があるから、もっとこう日本の観客の方々にそれを知ってほしいなっていうのをずっと思っていて、なので夢なんですけど、自分で個人でめちゃくちゃ素晴らしいクイアの、海外のクイア映画を上映したいっていう夢があって。素晴らしい。すごいですよね、私もそれ。最高って思って聞いたとき。本当にみんなが安心して見れるようなクイア映画とか、はいはいはい、みんなが大好きになって楽しい気持ちになって、ハッピーになってくれるようなクイア映画を日本で上映したいなって、うんうんうん、本当にやっぱりこう自分が日頃クイア映画でいろいろ仕事してる中で、なかなかやっぱり全面的に自信を持って紹介するのが難しかったりすることが多くて、なるほど、やっぱここはちょっと気になるなとか、なんかそういういろいろ複雑な思いを抱えながらっていうことも多いので、本当に自分がこう 100% 自信を持って安心して紹介できるのを自分でこう見つけて、実はもういろいろちょっと候補は頭の中にあるんですけど、はいはい、リストがあると、はい、それをいつか上映したいなっていう夢があるので、いやもうその時すぐやった方がいいですね。いやでも本当に、もう全然すぐできると思いますよ。本当ですか？うんうん。はい、でもなかなかね、ノウハウも知見もないので、いやいやいや、もうね、ぜひ。ノウハウも知見もね、もうなんかやってればできる。でも、その本当にもう映画が、はい、もうこれやりたいっていう強い気持ちのものがあるなら、はいはい、もうすぐ、まあ、すぐというか、普通にその、権利元、まあ、制作会社とか、はい、例えば映画祭に出てたら、その映画祭のその映画を紹介しているページに行くと、セールスとかって載ってたりするんですよね。はい、だからそこの、連絡先とかに、はい、まあ、メールをするなんとか、はい、なんなりって言ってアクセスして、
あの日本でこういう活動してるものなんだけど、はい、日本で上映したいんだっていうことですれば、はい、多分ね、あの話は聞いてくれると思うんですよね。はい。で、そこでもう、あ、じゃあ、こういう条件だったらやるよ、みたいな。でも本当にそういう、なんかもう数回のメールで、はい。あの、だったら、じゃあ1回上映500ドルね、とか。あの、もっと、その、何年間もやるんだったら、まあ何千ドルとか何万ドルとか、まあ、まあ作品の規模によって全然あの数字は違ってくるんですけど、はい、なんかそういう話し合いで普通にメール上だけで完結とかできたりするので、はい、で、そこでもう権利はクリアみたいな。で、それをもう何作品かやるだけで、はい、作品の上映自体は基本的にはできると思います。へあとはもう会場をどこにするかとか、もちろん。ああ、映画館さんとの交渉だったりとか。やるかとか、はい、どっかの場所を借りてやるかとか、はい、もちろんね、その、紹介するにあたっては、しれっとやっても、あの、もったいないと思うんで、まあ、様々なその準備は必要だと思うんですけど、はいはい、まあ、なんか一番大切なところとか、一番難しいと多分思われているような、はい、その海外の権利の交渉みたいなものは、はい、もう全然、全然できる。と思います、あと今の時代その監督が Facebook とか、はい、まあ、インスタとかやられたりして、はい、なんかもうそこからあの監督に直接連絡するとか、はい、僕はあのそのことはやったことないんですけど、はい、知り合いのそれこそ学生の、はい、大学生の子たちがそういうことをやって、はい、あの監督とあのコンタクトが取れてあの上映権まであの取得したみたいな、はい、こととかもあの間近で見てるので、はい、もう全然簡単です。そうなんだ、すごい難しいイメージありますね、交渉だったりとか契約書を交わすとか。あ、一応ね、契約書はねあの一応なんか全部英語ですよね、多分全部英語だけど、まあ、下手なこと書いてないだろうということで、はい、あのとかでもあの、ね、数回上映だったらあんまり契約書はほとんどないかったりしますね。そうなんですね。インボイスが送られてきて、まあ、この日に何回上映で何百ドルここに振り込んでっていうような、はい、あの、紙、ペラ1のものしかなかった時も、こともあります。請求書来て払って終わりみたいな。そうです、そうです。あ、そんな感じなんですね。うん、そうそうそう。あの、長い、その、3年間とか5年間とか10年間とか、あとは、あの、はい、劇場でもやるし、はい、あの、ソフト化もするし、配信もするし、テレビでも、飛行機の、なんかああいうとこでも流せるようにみたいな、なんかまあ、あの、いろんな条件があるんですけど、そういうのを全部、込みだったりすると、はい、まあ結構長めの請求書があって、はい、その、利益がこれくらい出たらこれくらい返してねとか、はい、なんかまあいろいろ細かいこととかあったりするんですけど、はい、まあまあでもそれも常識的な範囲っていうか、なんかまあ、向こうも定型文だったりするので、はい、なんか一回あったのが、確かに初めの頃はちゃんと真面目に読んでたんですよ。てか、まあ今でも真面目に読んでるんですけど、なんか分からない文言があって、はい、これはどういうことなんですかって、なんか先方に聞いたら、はい、何その文言ちょっと分かんないな、みたいな。え、あ、なんかちょっと聞いてくるわ、みたいな感じで、なんか向こうも分かってないみたいな。なんかだからもう決まってるフォーマットがあるんでしょうね。はい。なんかまあそれをなんか、そのまま、あの、仕事のあれとして、一家の流れとして送られてきてるだけでっていうこともありましたから、まあまあそんなに、そんなに身構えて、はい、あの難しいなと思って、うんうん、こうやらなんかその一歩踏み出さないよりは、はい、まあまあなんか気軽な感じで踏み出してやるっていうのは結構おすすめというか、はい、多分聞いてるね人たちの中にもそういう個人で上映やってみたいっていう人がたくさんいると思うので、今のお話とかすごく勇気をもらえるお話だったんじゃないかなと。ぜひあの皆さんもやりたい人がいればチャレンジしてもらって。困ったことがあれば連絡くれれば協力するので。そうそう、いつまいかその人もグッチーズになってるかもしれないですけど。そうそう、あの。気づけば。気づけば。で、はい、映画を買ってお金を振り込んだらデータが届くみたいなことなんですか？あ、でもそうです。あの、本編のデータは、あの、オンライン上で送ってきてもらうことが結構、はい。あ、オンライン上でなんですね。多いですね。あの、大容量転送サービスみたいな、はい、あのちゃんとしたやつ版みたいな、はいはいはい、だからギガファイル便とかファイルストレージみたいなやつあるじゃないですか。ありますあれのなんかちゃんとした版みたいな、はい、IBM がやってるアスペラとかっていう、はい、なんかその転送サービスとかあって、うんうん、むちゃくちゃ高速で、あの100ギガとか200ギガぐらいあるのに、結構すぐこうダウンロードできるような、なんかそういうサービスとかで送られてきたり、あの、ね、すごい貧弱なやつで、なんか2日間ぐらいかけてダウンロードとか、
途中で止まってダメだみたいなことになったり、あとまあハードディスクに入れてもらって、まああの郵送してもらうとかって、まあなんか様々なパターンありますけど、あのそうオンライン上でこう送ってきてもらうのが結構、映画を見つけて劇場にかけるまでってどれぐらい準備期間用意されてるんですか？ものによりますけど、僕の場合はその単発の映画、うん、あのもうこの日だけしかやらないとか、はい、1週間だけちょろっとやりますみたいなことだったら、うん、映画の交渉から、うん、上映まで半年ぐらいとかでやればまあできるかなっていう感じですね。ただ全国でとかもしっかりもっとあの経費もかけて、うん、お金がかかってて、うん、しっかりとした、はい、あのプランを立ててやるってなったり、劇場さんで1ヶ月とかかけてもらうみたいな話になってくると、まあ、劇場さんの空きの状態もありますし、まあ、宣伝をどれくらいやるかにもよるので、まあ、でもやっぱり1年から1年半とか、まあ、劇場さんがね、もうすでにもう1年後ぐらいまでいっぱいだったりするんですよ。あ、そうですよね。うん。そりゃそうだ。やっぱだから日本めちゃくちゃ映画やってるんで。そうですよね。そうそうそう。一瞬で終わっちゃいますからね。終わっちゃいます。でもさ、それ結構あれですよね。この悩ましいところで。はい。はい、あのもうすぐ映画終わっちゃうじゃんっていう気持ちと、はい、でもむちゃくちゃいろんなその小さい映画からマニアックな映画まで、はい、劇場さんは懸命にかけてくださってるので、はいはいはい、それは短くなっちゃうよなみたいな、あとその新作がねもう向こうでは海外ではもう、はい、とっくに公開されてるのにもう1年後かよみたいな、うんうんうん、でもそれもなみたいな、うんうんうん、日本かけすぎもんなのがあるんだけどあると思ってるんですけど、でもまあまあそれはちょっと嫌な部分もあり、でもなんかあの中のちょっと片足突っ込んでるから身からすると劇場さんはこんな小さな映画も、うん、まあ、頑張ってかけてくださって、どれくらいお客さん来るか分かんないけど、うん、この映画はでもあの10人しか見ないかもしれないけど10人見てくれた人にとっては、うん、もう心に残る一歩になるかもしれないっていう思いできっとかけてくださってるので、うん、あのありがたいなと思いながら、でももうちょっとやってほしいなとか、うん、もう複雑な気持ちで言いますけど、うん、でもそうそう、だからそういうことがあるのでちょっと、はい、あの権利を交渉して手に入れてからすぐにっていうのは結構なかなか難しいんですけど、そのスパンとしてはそれくらいかなっていう感じですね。古谷さんは普段その映画をかけたい映画をどういうふうに見つけてるんですか？かけたい、日本では、はいはいはい、やってない映画だったりするときって、うんうんうん、まあ、初めの頃はというか、まあ、今もそうなんですけど、はい、まあ、基本的には自分が見てて、あ、面白いなと思ってて、あ、これ結局公開されないんだっていうのを、うん、まあ、あの買い付けて、まあ、やるんですけど、でもなんかそのなんか自分だとこれが面白いんだって思う基準というか、はい、それをわざわざ配給をするっていうことの思いになる映画ってどういう映画かって考えると、はい、やっぱりなんかこの映画をやることによって、まあ、その映画単体が面白いとか、あの評価に値するとかっていうことはもちろんそうなんですけど、この一本の映画を公開することによって見てもらうことによって、ちょっと今までのその映画の流れの景色が変わるというか、大きく言っちゃえば、まあ、映画史にとってちょっと重要な点ものになるだろうみたいなことを自分の中でちょっと思えればあのやりたいなって思ったことがあって、ただ一番最初にあの配給した映画にアメリカンスリープオーバーっていう、はい、ああそうだったんですか、映画が、そうですよね、それすごい話題になりましたよね。結構話題にはなったというか、あの、はい、結構好きな人がいてくださって、まあ、その後、イット・フォローズとか、アンダーズ・シルバー・レイクを撮る、あの、監督の、まあ、デビュー作だったんですけど、青春映画で、で、すごい一風変わった青春映画っていうか、あの、今までの青春映画の、あの、なんか、スタンダードなというか、お決まりというか、あ、これが、あの、僕たちの好きな青春映画だよねっていうような要素を取り入れながらも、なんかやっぱりなんか新しい雰囲気を持ってる映画だとか思ったんですね。だこれをやることによって青春映画がちょっと見方が変わるかなとか、青春映画って改めて面白いものかもしれないって考えるきっかけになるかなとか、まあ僕自身がそうだったので、アメリカンスリープオーバー映画を見たときに。だからそういうことをもしかしたら思ってくれる人がいるだろうなとかっていうような、だから思えると、それは積極的にやりたいなっていうふうに、まあ思う
すごい好きな映画だった本当にこれ。え？阿部ちゃん見てました？見てました。あ、本当ですか？はい、ありがとうございます。デビート・ロバート・ミッチェルすごいいいって出会って。あ、そうだったんですね。いいですよね、あれがすごいそう。え、阿部ちゃんの中の青春映画ちょっと変わった？あ、そうですね、なんか、あ、すごい新しいと思って。よかった、よかった。わあ、いた。点と点がつながって今めちゃくちゃ気持ちいい思いをしてわあ、そうか、すごい、でも夢ありますね、なんかそれって。すごい素敵な仕事だし。なんか、そうね、うん、今、古谷さんのお話聞いてて、うん、古谷さんって、なんか一貫性がすごくあるなって思ったのが、やっぱちょっと変えたい人なんでしょうね。あの、今年、あの、1月かな、はいはい、青春がいっぱいのトークイベントに。はい、アイダルピの監督。はい、アイダルピの監督の一緒に出たじゃないですか。はい、そこ、映画館京都シネマでしたっけ？はい、京都シネマさんです。はい。その時にもちょっとお話ししたんですけど、やっぱアイダルピの監督の作品の中で、青春がいっぱいって、ちょっと見た人にとってはアイダルピのっぽくないと思う作品なんですよ。で、そのトークイベントの時にもちょっとお話ししたんですけど、古谷さんは、その、この青春がいっぱいって、なんていうタイトルの特集上映で上映されたんですっけ？女性と映画みたいな感じでしたっけ？あ、まあそうですね。京都シネマクラブっていう京都シネマ、はい、京都シネマさんと、はい、まあ一緒にこの作品選定から、まあ宣伝から一緒にやっていきましょうみたいな企画があって、はいはい、そのうちの第1回で女性と映画特集だったっけな、はい、っていう小タイトルというか第1回のタイトルの、その中の一本として、アイダルピの監督の青春がいっぱいを上映したと。はい、そうそう。他にもあの、キャスリン・ミグローの、あの、監督のラブレスっていう作品をやってた。ですけど、そのラブレスっていう作品も、あの、既存のキャスリン・ミグロのイメージとはちょっと一線を画すような作品で、まあなんかその時に、古谷さんってもしかしてこの作品とか、あの、まあ既存の作家のイメージみたいなものをちょっと変えるような作品を選んでますよね、みたいなお話があって、やっぱりちょっとなんかこう、人の中にある既存の何かイメージとかを、概念とかを変えようとしてる人なのかなっていうのは思いますね。ありがとうございます。まあ、もしかしたらそういうのもあるかもしれないですね。無意識に。いや、でもやっても自分が見た時に、まあ、シンプルに、あ、この監督こんな作品も撮ってたんだ。みんな知ってほしい、ね、みたいな。そうそうそう。はい、まあでも、簡単に言うとそういうなんか単純な、はい、気持ちというか、うん、あれかもしれないですね。うんうん、そうそう。アイドルピノとかって結構ハードコアなイメージあるじゃないですか。二重結婚とか。はい、はい。あとなんだっけ。ヒッチハイカーとか、はいはいはい、すごくあの硬派なイメージが強いと思うんですけど、日本でやっぱりそういう映画があの簡単に見れるので、うんうん、その中でやっぱ青春がいっぱいはね、非常にこうコメディで本当にイメージが刷新されるような作品だったので、はいはいはい、うん、あ、これはまたすごく重要な作品を古谷さん持ってきてくださったなっていうふうに思ってました。いや、本当すごいですよ。なんか本当映画好きの友達とかもやっぱグッチーズさんだったら間違いないよねみたいなとかあるし、いや、それ多いな、ありがてー。ケリー・ライカートと出会わせてくれたのも私、クッチンさんだったので。え、ケリー・ライカートを一番最初に日本に本格的に持ってきたのはクッチンさんでしたっけ？あ、でも一般的な劇場さんでケリー・ライカートの映画が上映されたのは、はい、多分そうですね。すごいですね。すごい、出会えてよかったと思って、すごい。日本の映画シーンに名を刻んでますね。本当ですか？いや、本当。やった！持ってきていただいて、本当に感謝っていう映画が多いです。いやいやいや、だって今やケリー・ライカートなんてもう日本でももう完全にね、あ、でもね、もう地位が固まってる。そうですよ。東京国際映画祭とかもみんなが注目してる作家だから。そう、出会えてよかったって思う作品って大体グッチーズさんだったりしますよね。いやいや、ありがとうございます。ほぼ一人で古谷さんがやってるやつです。いやいやいや、でもケリーさんのやつはすごい運が良かったというか、映画館でケリーさんの撮影現場で働いていたというか、はい、あの近くで、あの、中を知ってる人が、映画館、あの、アテネフランセっていう、まあ映画館じゃないけど、まあ映画上映してる、あそこで僕が映画を見ようとしてた、そこにいて、あの、グッチーズさんですかみたいな。実はケリーさんとあの知り合いで、みたいな話になって、ケリーさんやりたくないですかみたいな。そこで、本当にその、アテネフランセの廊下で、そういう話になって、はい、あ、じゃあちょっとやりましょう、みたいな。繋いでください、みたいな感じで、実現したんで、あの、僕の全然、僕だけの力でも当然ないですし、なんかそう、
で、そういう熱烈な、やっぱりそもそもケリーさんをね、その熱烈なファンというか、はい、この人はすごいんだっていう、と思ってる人たちが結構いたっていうのが、うんうん、広がるきっかけになったんですけど、なので僕は最後の一番美味しいところを、こう、ちょんごんと、ここに蹴ってゴールにいただけっていうか、なんですけどね。でも、その後またね、続いて、はい、新作だったり、うんうんうん、まあ今やもはやね、ケリーライカートって言ったらっていう感じになって、うんうんうん、かなり広まったので、はい、これはちょっと良かったかなとは思います。いや本当、私がトークイベントに出たのが2020年 のリバーブグラスという作品で、うんうん、下高井戸シネマで上映された時だったんですけど、もうその時も満員でしたよね。あるね。もうあの熱気ムンムンの中で緊張しましたよ、うんうんうん、だいぶ。あれ緊張しますよ。あの広いスクリーンを満席にする。トークする側としては緊張しますよね。いや、僕もすっごい緊張するタイプなので。同じですね。だからもう今もすごい緊張してるんですけど、本当に。わかります。私も緊張してるから。早くこの緊張感なくならないかなと思いながら喋ってるんですが。わかります。だからそうですよね。あのね、満席の。いやすごくなかなかこうミニシアターのトークイベントってやっぱり、うんうんうん、なかなか埋まらなかったりする時のことの方が多いので、あんなにもう満員で席が全部埋まってるっていう状況は私にとっても珍しくって、うんうんうん、すごくそうですよね。なんか争奪戦のイメージがあります。なんかサポートザガールズをシネクイーンとで1日やるってやつに行ったんですけども、その時もすごい。ありがとうございます。パンパンで。本当にむちゃくちゃ見てくれてる。ですね。そうなんですよ。そしたら2年後にまた見れるってことになって、ね、うんうん、嬉しいと思って。いや、でも、やっぱりあれだけ集客できるっていうのがすごいなって毎回感じてます。集客のコツを教えてください。いや、全然集客できてない時ももちろんあるんですけどね。はい、いや、でもどうなんですかね。そうだよね。だって、交渉して買って、で流すまでには宣伝っていうプロセスがすごく重要なので、いやそこもやっぱりコツを聞いておかないと。いやだから本当に僕ね、そのプロの宣伝の方からすると、はい、全然多分なってないというか、ほぼ何にもやってないじゃんみたいな感じでね、ちょっと本当それはどうにかしなきゃいけないなと思ってるんですけど、はい、いやだから本当に僕その素人というか、はい、専門的な、はい、宣伝会社に勤めたこともないし、はい、教わったこともないので、もうなんか見よう見まねでこういうことを皆さんがやってるからっていうことぐらいしかないんですよね。あとはまあ、ちょっと違うといえば、会社さんがやられてる場合は、やっぱりその会社の、なんていうんですかね、その礼儀正しさみたいなものがあったりして、だ変に突っ込めないし、はい、変にバカ、うかつなことも言えないし、はい、とかっていうのもまああるとは思うんですよね。はい、まあ、それは結構あんまり気にせず、うんうんうん、好きなものをストレートに、これいいよねっていうふうに言ってしまえてるかもしれなくて、それが、まあ、いいなって思ってくれる人には、こう、刺さってくれるっていうか届いてくれるっていうのもあるかもしれないです。もう客層がめちゃくちゃ良くて、グッチードさんのイベントって、うんうん、なんか某京橋のアーカイブに行くと、うんうん、なんかいびきおじさんとかいるんですけどなんかそういう嫌な思いをしたことがない。もう一つしかないっていうね。某じゃないっていうね。いやそう、なんか本当におしゃれな方もすごくいれば、シネフィルみたいな方もすごくなんかまばら、もう、ね、年齢も偏ってなくて、まあ、渋谷って街がいいのかなって思いつつ、でもすごい居心地のいい状態なんですよね、いつも。そっか、確かにグッチーズさんの観客層ってガチガチにシネフィルっていうわけでもなさそうだし、そうなんですよ。すごいおしゃれな美人な方とかすごい見ちゃいつも見ちゃうんですけど、確かにそう、そこがすごい魅力的だなって思いますね。いい映画にはいい人が集まるのかもしれないですね。いいこと言った。あとは、古谷さんとのつながりのお仕事で言えば、まあ、星取りですよね。うん、星取りね、大変でしたね。いや、実は今回ベストにお呼びしたのも、多分私星取りのイメージで、多分古谷さんいっぱい新作見てるっていうのを無意識に思ってたからかもしれないです。はい。だってあの時私たち1ヶ月に8本ぐらい新作を見てたわけですよ。まあ、強制的にそれだけで100本を年間見るみたいな、そういう感じでしたよね。だからね。すごい。そうですよね。それを2年
巻ぐらいやりましたよね。あれなんか延長、あ、これ言っていいのか分かんないけど、なんか延長してませんでした？あ、なんか最初は1年って確か、そうですよね。任期を言われた気がするんですけど、なんかいつの間にか過ぎちゃってましたね。なんかリニューアルまでみたいな感じになったりして、今ね、金城さんリニューアルされてましたけど。1ヶ月に1回になりましたよね。その前までみたいな感じとかで。はいはいはい。そうそうそう。そうなんですよ。あの時はだからすごい新作見えてて、はい。なるほど。だからこのベストにね、呼んでいただいたんですね。多分その時の新作いっぱい見てる人っていうイメージがちょっと残ってたのかもしれないのと、あとやっぱりすごく上映してる作品が本当にいい作品ばっかりなので、もう古谷さんは映画を見る目が間違いないっていうことで。いや、本当やめてください、ハードル激上がり。とんでもない。罠。違う違う。グッチーズさんでやってる映画って全部良作ですよ。良作、良作。それは間違いない。あんまり嫌な思い。いやいやいや、良作もあるんです。本当ですか？っていうのがあって、本当大変でしたね、うん、星取りは。大変でしたね。うん、しかも古谷さんは結構、っていうか、なんか星取りって難しいのが、やっぱり数値化しなきゃいけないじゃないですか。はい、でもやっぱり私たちライターは、その映画会社の方々とお付き合いがあるから、どうしてもなかなかこう、酷評するのが難しかったりっていうのは、考える人は考えると思うんですよ。はいはい。いや、でも小沼さんはね、もう、はい、そんなことを意にも介さずというか、もう、バリバリ、ね、挑戦的な票もあれば、すごい真っ当な票もあればというか、真っ当って僕が言うのは偉そうなんですけど、ね、そのあんま忖度とかみたいなことはむしろ全然感じられなかったですけどね。あ、本当ですか？本当です、本当です。でもあの文字数の中ですごい、ギュッて思うことをコントロールしてて、あ、240なんですか？ 220 文字か。220。ああ、そうですね。その224とかなんかそう、そうですね。220文字ちょっとで。それは向こうから指定されて、いついつまでに見て書いてください。何本をみたいなってことですか？そうそう、なんかたまに聞かれるんだけど、あれ作品選べないんですよ。そうですよね。自分でそう指定してるわけじゃないので、うんうん、もう完全にこの作品でお願いしますっていうのを言われて、試写に行くみたいな感じですよね。そうですよね。邦画担当、洋画担当でも分かれてますもんね。ああ、そうですね。ね、私たちはでも、洋画担当でまだ良かったというか、確かに、邦画だともっと難しい。ちょっと気まずいですね。もっと気まずいかも。はい。なるほど。なので、邦画の皆さんはもっと、大変だったと思うんですけど。いろいろお付き合いがもっと身近になりますもんね。でも、古谷さんもそういう意味では、いろいろ大変だったんじゃないですか。やっぱ映画会社さんたちとお付き合いありますよね。まあ、多少はありますけど、でもまあ、案外、僕がね、配給してたやつも選ばれたことがあって、児玉さんが、サポーザー、さっきから名前出てるサポーザーガールズは、表紙いただいたと思うんですけど、まあ、自分が出したとして、点数が低くても、とか、酷評されてても、まあまあ、それはそうかっていうふうに、まあでも、まあ思いますよね。なんか、この野郎みたいな。このライター誰だみたいなことは絶対思わないし。怖すぎ、そんな人。そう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 、怖いもん。なので、なんかまあまあそこは、もう率直に書くしかないかな、とかっていうか、うん、僕だったら率直に書いていただいて、特に、あ、そうですか、みたいな、ハマんなかったのかな、とか、うん、はい、めっちゃ褒めてくれてるとか、っていう、なんかそういう感じだと思うので、あんまりその気にはしなかったんですけど、でもまあなんか点数をつけるのは結構難しいですよね。難しい。2点と3点のこの差何なんだろうとか、この前はこれなんか3点つけたけど、うん、その映画と比べてこれがなぜ4点なのかみたいなこととかは。まあ一応ね、星取りのページの端っこの方に、どうはなんちゃら、どうはまあまあみたいな、一応指標はあるんですけどね。いや、難しいですよね、5段階っていうのは。でも古谷さん結構ね、率直に評してらっしゃってましたよね。あ、そうでしたか。はい。うん、ちゃんと厳しいこともズバッと言ってるイメージがありましたけど。うん、あ、だったらよかったのか、どうか。懐かしいですね。懐かしい。で、あとが、ポパイの青春映画特集でインタビュアーを務めていただいたりとか。はい。はい。あの時、何だったかな、表紙が、ブックスマートでしたよね、確か。そうかもしれないですね。はい、まあ、青春映画の特集でしたよね。17歳。あ、17歳っていう、もっと具体的なテーマがあったのか。あ、確かそうですね。17歳からの映画案内ですかね。2022年8月号だそうです。で、その時の、で、なんか青春映画を特集するページを、編集もちょっと関わらせてもらって、
編集というか、うん、こういうページを作りましょうみたいな、その企画段階からちょっと関わらせてもらった号で、うん、まあその後の中のごく一部のところなんですけど、で、そこで、確かなんか、まあ様々な、なんか恋愛の形みたいな、はい。青春と恋愛の形みたいな、なんかそういうような、確かテーマで、そうでした。まあ持ってこればよかった。いろいろ、そう、見るべきというか、注目すべき映画みたいなものを何本か挙げていただいて、はい、それについてお聞きするっていう。はい。ポパイ17歳からの映画案内ですかね。そうですね。はい。すごい素晴らしい雑誌でした。はい、ポパイ、私、古谷さんと東出さんと三宅さんのなんか、ラブコメ定談みたいなの、すごい覚えてます。あれ、宮上さんじゃないか。鍵端さんか。あかな。なんか、まあ、ライターの鍵端さんだった気がする。そうそう、東出さん。ラブコメ定談みたいにされてましたよね。すごい。東出さんって誰ですか。あの、俳優の。今や、山で生活してる。あの方と。あ、そうそう。僕、東出さんと会ったことある。あ、そうなんですね。自慢された今、なんか、マウンティング取られましたけどね。なんか、ほんとだ。あの、インスタの回。あ、ほんとだ。三宅さんですね。あ、本当だ。あ、男だらけのラブコメ。そうか。あ、それさ、じゃあ三宅監督、翔監督が、もう、やってたんだ。はい、で、今言った影和田さんっていうのはライターの方で、そのセッティングとか、あれをしてくれた、あの方かな。はい。さっき言ってたポパイも編集もいろいろ携わって、うん、っていうような方で。もう俳優の東出さんと並んでるじゃないですか。本当だ、忘れてました。忘れてました。そう、これすごい心に残ってて、いい企画だなと思って。すごい。それ宝物にしよう。その写真。それ調べれば出てきます。インスタに載ってます。ポパイの公式インスタカウント。そう、この企画すごい。そうかそうか、それラブコメ話みたいなこと聞いた。男性がラブコメを語ろうっていう企画で。うわ、全然話した内容覚えてないです。すごい斬新な企画ですね。そうなんですよ。で、メンツもすごい面白いし、すごい残ってます。自分の心で。東出さんが何語ったのか気になりますね。全然覚えてないです。やっぱりドリューバリも可愛いみたいな、結論だった気がします。あ、そうなんですね。素晴らしい結論。でもそう、それも。でもきっとドリューバリも話はしてただろうなとは思いましたね。何の豪華はちょっと後で調べて概要欄に載っけておくんですけど。うんうん、いや、そう、それもすごい覚えてます。今日もね、ベストでラブコメの話もしかしたら出るかもしれないけど。そうですね。ちょっと違う話してたら怖いな。うん。全然そんな、なんか108度ラブコメ感変わってんじゃねえかみたいな話だったら怖いなと思うんですけど、まあまあ、それも、ね。そうですね。致し方ないということで。はい。じゃあ来週は、信頼なるお二人の2024年上半期ベスト発表ということで。はい。あ、なるほど。はい。一旦、ここで。はい、で大丈夫でしょうか。大丈夫ですか。言い残すことはないですか。言い残したこと。言い残したこと大丈夫かな。クッキーズの話をたくさんしてしまいましたけど。いや、でもすごい勉強になったし、多分リスナーの方も知りたい話だと思います。はい。ありがとうございます。そしたら、はい。じゃあ最後にもう一度クッキーズさんが監修した本を宣伝します。はい。はい。メンズムービーブレックファースト、女性たちと映画をめぐるガイドブックという本が絶賛発売中なので、ぜひお手に取ってください。よろしくお願いします。お願いします。じゃあまた来週。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。